野良が負けるなんてね。隙を一切見せないのに。慎重になりすぎたのかもしれませんね。隙を見せない、一気に実力を見せないというのは時に大きな力の波に押しつぶされる可能性もあります。野良は難しい戦い方をするからね、相手も嫌がるだろうけど、私もあまり真似したいとは思わない戦い方だしね。問題はフラですね。彼女は本当にわからない。どう戦うつもりなのか、そもそも彼女の戦い方とは何なのか。帝国での成果を見る限り、1オーラ分のフラは1万倍以上は強い上級エラーの竜みたいな物質を数体退けていたらしい。1オーラ分でやる気があれば寝る以上のこともできてしまう。理想の究極系、とはそれだけ脅威な肩書きなのですね。さて、どう戦うのか。敵むき出しで切羽詰まってるね。よくないよくない。ちょっと一息ついたらどうかね。なんだ、何かの作戦か。油断させたところでって考えかもしれないな。油断するな俺。ほらほら、いい話聞けるかもよ。チャンスは逃さない方がいいよ。勇気持ってー。くっそ、勧誘みたいなことしやがって、反応に困るだろうが。私は歩み寄るよ。怖くないから。ほら女の子から歩み寄ってくれてるのに、男のあなたはいつまでそこに立ってるつもり。いつの間にそこにいた。さっきまで少し離れたところにいただろ。さっきの戦い見せたらちょっと独占欲湧いちゃった。だから私の強さについて教えてあげる。強さ、というかお前ら前回の戦い全部見てるのかよ。だからあの黄色の女は俺の行動を理解していたのか。道理でこっちの情報があまりにも知られていると思った。でもそれはワイコでしょ。そっちにも私たちの情報を開示する案内人がいるんだから、もちろん私たちだって事前情報は見させてもらう。それより話は手短に、私の強さの秘訣は、自由。理想の究極系である私は常に自分自身が一番思う理想の結果を求め、掴み取る。その根本にいるのが、自由、なんだよ。自由、簡単に言うけどどういうことかさっぱりわからないぞ。あなたの成長は大体予想がつく。次は嘘だよね。前回の戦いでその嘘が決定打になったわけだし、今回はそこを意識して、緑のまでの試合の結果をどうにか活かせないか考えてるってところかな。緑のまでできたのは強力だからね。無駄にはしたくないよね。マジか、俺の考えていたこと全部読まれてる。それってつまり独創性がない。自分の中で型にはまりすぎてる証拠なんだよ。それは自由じゃない。それも敷かれたレールの範疇の上を歩いているに過ぎない。自由は相手から自分がどんなことをするのか、それを絶対に悟られてはいけない。バレたらもう自由に動けないしね。でもバレなければ何をしても有効になる。それが私の自由だよ。強さは自由。自由だからあまたの強さになれる。それじゃあ始めようか、遊びを。つうか、相手に悟らせない。でもそれって相当難しいだろ。できることは限られているんだから。この柱がいいね。ちょうど良さそうだ。だるまさんが転んだをやろうよ。私が数えてる間は何しても自由。だけど私の視野内で動けば私の自由。何しても OK だよ。本当に遊びだな。なら見てない間が俺の自由だ。速攻で倒せば。だるまさんが転んだ。自由にセオリーはないよ。もちろんルールだってない。もちろん守るのも自由だけど。何か仕掛けてくるとは思っていたけど初っ端かよ。というか早すぎて動く気すらもなかったぞ。それじゃあ次行くよ。だるまさんが転んだ。自分から俺の目の前に。そうそう、自由は一見無謀とか不利とか、理解されない分バカにされがちだけど。私が見ている時はあなたが動けない。もちろん触ることはできないけど、こうやって好きにすることができるメリットもあるんだよ。盲点だった。俺が早くタッチすれば俺に有利な流れになると思ったけど、それ以外は相手が優位、常識外れ。これで私がずっと見ていたら勝てるわけだけど、それじゃあつまらないよね。どうしてほしい？自由な発想。この場合は、自由にルールなんて存在しない。つまり守るルールも必要ない。なぜならルールは第三者が勝手に自由に決めたものだから。ずっと他人のルールの中で生きることが当たり前になった人は創造性が弱い。いろんな言葉で守らない人を罵倒するけど、ルールを守るのがお利口って誰が決めたの。自分でそのルールに疑問も何も抱けない。ルールだからと洗脳されたように障害物も何もないのに勝手に立ち止まる。真の強者は自由であり、独自のルールを自由に決め、それを弱者に従わせる。弱者はそのルールに従うしかない。つまりルールを守るのは弱者だけ。ルールを作る側の強者にならないと一生壁なんて越えることができない。さあ、あなたはどっち側でいたい？縛られた自由をどうやって使う？セオリーの中にいるあなたが私に勝つのは絶対に不可能だよ。自由、自らルールを作り、従わせる側になれ。それって俺の高速支配をもっとうまく使えていたいのか。わざわざ嘘をついてまで法の中で戦うのではなく、相手に自分の定めた法を無理やり従わせた方がいいって聞こえた。信奉、強力だけど両者の縛りが多く、オーラ消費も激しい、条件が整わないとなかなか使えない俺の切り札、これをもっとうまく使えそう。思考を巡らせてるね。じゃあ次だ。
気にしなよ。無防備の相手に容赦なく蹴りを入れるのも自由。そっと抱きしめてお礼にたくさん可愛がってくれるのも自由。あなたはどんな自由を求める？自由を意識したら頭の中で選択肢が、なんだこの言葉、考えが、決断ができない。でも少なくとも彼女は俺に次の可能性を示してくれた。その運には感謝だ。うんうん、それも自由だね。勝たせてはあげないけど、私の遊戯をあなたの成長に役立てたなら満足だね。まだ遊ぶ、それとも戦う、まだ私を可愛がりたいならそれもいいよ。癒しは必要だよね。戦うよ、俺は前に進みたい。そっかそっか、なら今回だけあなたの自由を尊重してあげるよ。特性、完全服従絶対崇拝。お疲れ様、実は勝負は始まる前から終わってたんだ。だから遊びを選んで、先に私の遊戯を教えてたんだ。これが嘘の使い方ね。自由であればあるほど嘘の効力は高いってこと。次の戦いでぜひ生かしてね。あなたはまだ私と戦う領域まで達していない。だって 0% であなたをこうやって殺せちゃうんだから。お願い、私のために自害して。かしこまりー。オーラドレインくらいはしておきたかったな。でも多分私が 1% でも力を出せば主様は勝ち目がなくなる。オーラが得意な主様にとって私は天敵。オーラを全部食べちゃうからね。そこも含めて主様が私に勝つことは不可能。相性最悪ってことかな。随分早い5期間ですね。しかも敗北。自由ってすごいな。次の行動が全く理解できなかった。普通の行動なのに全然わからなかった。嘘をつかれてたのだって、どこまでが嘘だったのか全然わからない。フラメ、余計なことをしたな。この敗北は敗北よりも得られたヒントの方が多い。野良の戦いがきっかけで数人はここぞとばかりに自己アピールを仕掛けてくるかも。そうなったら試練を利用している意味がなくなる。自由、囚われない概念。俺の動きは誰かのセオリーで動いている。つまり生まれやすい一手なのかもしれないな。オリジナリティ、発想力、型にとらわれない思考回路、簡単には言えるけど、難しいな。知る、俺は少し休憩する、ちょっと考えをまとめたいんだ。あーまずいな、寝るとフラとルナの方針が入っている。赤に近い系統ほど主様は馴染みやすいのか。主様も赤系統、多分青系統が一番苦手で緑系統が普通くらい。主様がこれを参考に学び、成長すれば超攻撃型スタイルが完成する。ミール様、本当にこれでいいのでしょうか。また過剰な成長をしてしまうのではないでしょうか。身に余る力は身を滅ぼす。この成長は見届けていい成長なのか。色系統の違う私にはもう分かりかねる問題ですよ。し、順番通りに行くならルラ。治療の究極系。ルラは今の主様にとって天敵ですよ。何せ常に治療ができる。つまり一撃で仕留めなければいけない。そしてルラは、一撃必殺の攻撃を多く持つ。一度でもルラに捕まれば終わり。今の主様の思考とは一番合わない相手。ご視聴ありがとうございました。動画は楽しんでくれましたか？くれましたか？気に入ってくれた人はチャンネル登録してね。してくれたら嬉しいな。私はもうしてるわ。次も気になりますしね。過去の動画は再生リストで確認できますよ。しっかりまとまってるから見たい動画がすぐに見つかります。それはぜひ見ないとね。見てねー。次の動画までお別れですね。また次の動画で会いましょう。約束ですよ。それじゃあ次回もお楽しみにー。